日本で来年開催されるラグビーワールドカップに向けて、試合会場がある埼玉県で県内のご当地キャラで大会を応援するチーム、ゆるたま15が結成されました。一緒に盛り上げるためにスクラムを組んで頑張りましょう。ラグビーワールドカップ2019では埼玉県熊谷市で3試合が行われます。埼玉県は大会を盛り上げるために県内のご当地キャラ19体でゆるたま15を結成しました。26日、さいたま市の知事公館で行われた結成式で、赤と白のジャージに身を包んだキャラたちにポジションが割り当てられ、上田知事からラグビーボールの形をしたメンバー認定証が渡されました。スクラムハーフに任命された熊谷市のニャオザネは、上田知事からのパスをしっかりと受け取り、ワールドカップを盛り上げるニャンと気合を入れていました。